だよ。まだ見ただね。じゃーん。おお。おしゃれですね。なんか本棚みたい。ね、本棚みたい。すごいね。これフランス語。いい風送るよ。ちゃんと読んで。いい風送ったのか。そう。フランス語じゃない。フランス語じゃないや。